自民党さんは地方議員からお金を取ることしかしないんですって。で、僕がそれをすると誤解されたようです。ただ彼らがそこから抜けて議席を空けてくれたおかげで、次の3年半後のところに10議席は空いたので、僕としたら実はトータルとしたら実は彼らに対しては感謝なんですよね。ただバカな人たちだなぐらいしか思わない。ただその僕はいいんですけど、そのそれぞれの住民を裏切ってることには変わりはないんですよ。選挙に当選してたくさんお金、だからその人たちの気持ちを考えた時に公認した責任がありますから、彼らに対してはこういうことをした人たちです、人ですよという周知をしなきゃいけないのは僕の責任なので、それはこれからもやっていきますし、それをやるためには国会議員であるよりも党の代表である方がやりやすい、理由は時間があるからです、ね。はい、こんな感じです。はい、ありがとうございます。いいですか、あと長かったな、すいません。寒いね。最後じゃあ、はい。すいません、ですね、まあとりあえず今回選挙終わったんですけど、はい、来週から小金井、はい、それについての抱負とかいろいろ。ああ、そうそう、だから桜井で選挙がね、はい、まあ毎日新聞の妨害みたいなのもあったんだけど、8.2% でもう相当へこんでるんですけども、まあそれだと1対1でも10敗いかないっていうことなんで、小金井は4人出るんで、僕も含めてだったらもう行くぞとで、ちょうど2週間期限切ってるんで、2週間後の来週の火曜日には返事が来ないければ、小金井の選挙カーでまた小平、隣の小平ってこらー上田会長ってできるんでいや、もう2週間ほったらかししたら来週はもうね、言い続けるわけですから、個人情報をその場で晒してやろうと思って、来週の月曜日か、来週のだから火曜日が2週間なので、火曜日まで待って、だから火曜日からNHK やまた小平の会長の前や、場合によっちゃその委託会社の前でバンバン喋ったろうかなと思ってます。はい、ということで、頑張りましょう。以上です。元国会議員 YouTuber が NHK をぶっ壊す。長かったな。